こんにちは、わたるです。今日はカノンさんに彼氏のカバンの中身紹介動画を撮らないっていう風に言われてるので、それを逆手に取ってドッキリを仕掛けたいと思います。イエーイ。もし女性の口紅が僕のカバンに入っていたら、カノンさんがどんな反応するかをモニタリングしていきたいと思います。で、今日使うですね、口紅はこちらになります。じゃーん、めちゃくちゃゴージャスな口紅になってます。中身もしっかり入ってます。じゃあ今回この口紅をここに、この内ポケットです、カバンの、入れておきます。大丈夫かな。じゃあモニタリングしていきましょう。こんばんは、元男の子の青木かのんと蛍です。今日はですね、はい、彼氏のカバンの中身紹介をしたいと思います。ちょっと話変わっていい？え、いい？いきなり？あ、いきなり、はいはい、あ、ごめんなさい、すいません。先日さ、うん、LINE の公式アカウント出されたじゃん。出されたって。ね、あれね、実は登録させてもらって登録をしたの、いくつか。あ、そうなんだ。したら、はい、振られた。え、どういうこと、どういうこと。振られたんだけど。あ、でもね、今回のその私の LINE アカウントって、全部事前にね、あの、私がワードをね、めっちゃ書き込んでんの。多分300個ぐらい入れてんの、ワード。で、それをなんか自動で雰囲気に合ったやつを、そのトークの画面にポンポンポンって出すみたいな。なんかそういうシステムなんだけど。300個とかその規模なの？え、もう毎日私思いついたら、あの、ワードをね、いっぱい登録してる。だから、そうなんだ。そう、いろんな、え、どんな、どんな？え、見してそれ、ちょっと。あ、見せる？うん。実際にこれなんだけど。ちょっとイラッとさせる。あ、ちょっと、ね。公式 LINE。ってうちツイッターで言ってんだけど、あー、ちょっと言う、つか、うん、っとする。え、やば、彼氏です、へえ、本当だよ、ごめん、笑った。いや、めっちゃイラつくじゃんそれ。なんでこれ、どういう意味みたいな。いや、そのまんまって送ったら、あ、お腹鳴ったわ、じゃあご飯行く、もしかしてさ、いや、なんでもない、あ、そうって送ったら、今日から私と友達だって言われたから、あ、振られたんだって。そうだね、なんかモテ遊ばれてるね。そう、なんかね、ツイッターでもエゴサすんのよ。ああ、したら、青木かのんちゃんのその LINE って暇つぶしめっちゃできるけど、たまーにイラッとすんだよね。これいつも使ってるバッグだよね。うん、これいつも使ってる。持ってきまして、よし。え、重そう、ちょっと持っていい？めっちゃ重いよ。お、重っ、やばっ、想像の2倍、3倍、重い。いつも仕事で使ってる容量です。パソコンとかいろいろ入ってる。あ、そっか。そう。え、これ、じゃあ私開けていいんですか？え、なんか、やばいもん入ってる。ああ、財布の中に個人情報があるぐらいだから、財布は開かなければダメ。ああ、わかったわかった。いいですか？これ、企画名が What's in my bag。かっこいい。What's in my bag。違う。どうぞ。What's in my bag。OK。いきます。はい。彼氏の。カバンの中身、まあ私以前結構ちょいちょいやってるんで、自分のカバンは、うん、あ、健康的じゃないですか、エビアン。飲みかけで、なになになに、女子力ですかこれは。シミ、そばかす、色素沈着、ホワイトピュア。結構飲んでるね。聞く、いや、多分聞いてると思う。あ、でも本当にあの、シミ、そばかすない。適当かよ。本当にあれだからね、いつも通りに何もしなきゃかな。あ、そうだって、そういう伝えてるもんね、うん、作ろうってもらわなくていいっていうこと、うん、あ、なんかはみ出てますけど、これ中身見せない方がいいもんね。そうそうそう、うん、これアパホテルなんかサービス券がなんかはみ出てますけども。はい、これポール・スミスの財布ですね。あ、そうですね、お父ちゃんから。そうですね、父から。父からね、仲良しめ、はい、結構おしゃれだよね、ポール・スミスって。なんかすごい柄が、なんか中学生の時から好きだからさ。あ、そうなんだ。ずっと使ってる。はぁ、あ、はぁはぁはぁ。じゃあこれ、あ、あ、それはネクタイ、替えのネクタイなんですか、合コン参加用のやつですか、なんか。あの、これもポール・スミスなんで。あ、ほんとだ、ほんと好きね。そう、ポール・スミス。あのね、これはね、友達からね、もらったの。男ですか？男性です。お、それは安心です。はい、あ、カメラに映った方が面白いかもしれない。で、これが、あ、手帳ね。手帳だね。はい、これ2019ですよ。で、まだちょっと使えるところがあるんで。はいはいはい、うん、で、これなんか、はい、忍者飯。ダイエットしてんの？ダイエットしなくていい？ダイエットしてる？しなくていいって。いや、してる。もう本当にね、撮影の一番最初出させてもらった時から比べたら相当顔太パンパンなの。わかんない、全く。え、ちなみに体重いくつ？71キロぐらい。え、普通じゃないの？いや、前ね、65キロとかだった。意外と女子力高いんだよな。で、次。うわ、なんか、ナリキンゴールドみたいな。なんすかこの、MacBook。これは仕事です。MacBook ゴールドで、なんでこのピンクゴールドにしたんですか？ちょっと乙女ですよね。いや、なんか、スペースグレイ。うん。と、こっちしかなくて。う
当時色が、うん、だからスペースグレーって持ってる人が周りに多かったから、あ、私も使ってる、そうそう、うん、ピンクっぽい、まあこれゴールドなんだけど、うん、まあちょっとこっちの方が派手で可愛いかな、可愛いかなって、はい、次、まあ充電器、ね、あ、これ充電器ね、はい、充電器です、はい、あ、お聞きください、これ MacBook おいくらですか、結構いい値段なんですか、 MacBook Air ですよね、これはでも2年前に買ったやつだから、うん、当時の価格は、うん、確か17万8千円とか、うわ、そのぐらいだったと思う、いいね、今月でやっと支払いが終わります、なるほど、うん、ごめんね、さっきあのお金借りちゃって、あ、いや大丈夫、そう、なんかね、銀行口座私使えないんですよ、なんか止まって、ね、そうだからこの後ね、ちょっと私用事があるからさ、うん、ね、お金ない、どうしようって言って、わたるくんにさっきあの5000円借りました、はい、スイカの残高しかないもん、あ、これ名刺ね、これはね、これも見せて、ビジネスマン必須ですね、はい、はい、これもポールスミス、大公開していい、あ、ポールスミスすごいね、統一感やばいな、そうそうそう、スミラーじゃん、そう、スミラー、ちょっとダサくなんだよ、ポーラーの方がいいんじゃない、どっちもダサいだろこれは何、これはポールスミス、バックもポールスミスマジか、あ、そうなんだ、はい、次、はい、あ、あ、これね、はいはい、これはモバイルバッテリー、モバイルバッテリーですね、はい、モバブー、モババーですね、モババー、次がペン、ペン、ライター、え、タバコ吸っけ、そうね、そうね、え、嘘だ、そうね、そうね、ライター、これはね、多分今年の夏かな、花火やるやらないって友達と会った時に、はいはい、ね、そうで、ペン、あ、そこはね、ペン刺さってるからね、これちょっとごめんね、めんどくさいかもしんない、片付けんの、うん、あとこれもペンめっちゃ多くない、まあね、何本やん、ペン5本さすが社会人、うん、5本と自分ので6本、ミンティア、お、これいいね、うん、高校の時授業中よく食べてなかった、食べてる、ミンティアダイエットとかよく知った、よくわかんないですけど、よく知ったの、昔大学時代、要素がないけどね、ダイエットの、だから3食をミンティアだけで置き換えるっていう、うん、これで激痩せしたんだけども体調崩してぶっ倒れたっていう、胃潰瘍っぽくなって、口の中毎いつでもスースーしてるの、そう、辛いね、そうですよ、で、これが、あ、これは Wi-Fi ですね、びっくりしたのが Wi-Fi です、ポケット Wi-Fi です、 UQ だぞで、ね、これゴミですね、え、でも思った、すごい綺麗だね、バッグの中、あ、綺麗、何、もし掃除してきたって感じ、よしなしなしな、でも内ポケット、待って日焼け止めですね、美意識高い、でも素晴らしいことよ、お、みかんちゃんやめてくんね、もらった飴なんですよ、うん、うん、で、この内ポケットが、あそこら辺、あ、これはあの靴下、替えの靴下、ちゃんとこの束になってるでしょ、あ、ほんと、犬の毛が、あ、犬の毛がついてる、ちょっと、で、あ、まだこっちあんのか、で、薬だけ、あ、これこれはあれか、外用のシャンプーとか出張用とかの、これ毎日持ち歩くの大変じゃない、うん、結構重量あるよね、今回は、わたるくんのカバンの中身 What's in my bag をしました、少しでも楽しんでいただけた方はグッドボタン、チャンネル登録、評価お願いします、お願いします、あと私のインスタグラムと LINE 公式アカウント、あとはわたるくんのブログも画面の下ありますので、そちらも画面の下からフォローお願いします、また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。何で入ってるの？いや、これは動画の中でドッキリで使うわけだって。いや、あのカバンの中身しよう。ドッキリだってもうエンディング終わっちゃったじゃん。ネタバレしのタイミング失ったとこでしょ？そう。でも考えてたのは、うん、バッグの中を見るじゃん。うん、で見つけます。うん、何これっていうのに対して、まあ、てってれーみたいな感じで、あ、私の反応を見ようみたいな感じで今日やってたんだ、そっからなんかやろうかなって思って、え、だったらエンディング行く前に、おちょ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 、これなんで触れてくれないのみたいな、てってってって、そっからジャンプ、これさ、エンディング前に言わなかったら事実になっちゃうよ、これ、あ、まあ、タイミング逃しちゃったね、いや、いや、タイミング逃しちゃって、そういうわけじゃなくて、めちゃめちゃ言い訳じゃん、それあんまり誰も信じれないと思うよ、それはどうしたらいいか分かんないよ、これ迷子だよ、どうしたらいいの、いや、マジで本当に浮気でも何でもない、いいよ、とりあえず帰ったけど、いいから、意味不明だからね
ネタバラシをしようと思ったんだよって言ったらもう全てのことがあるじゃん。だって本当に例えば万引きしたとします、でもなんか店員さんに、いやいやこれ万引きでしょって、いやあのこの後実は返す予定だったんですよみたいな、それと同じじゃない、なんかそんな感じだよ今言ってること。じゃあご飯行かないの今日。いいよもう、だってそれ以上何が出てくるのって感じじゃん。いやまあちょっといいよもう、だからとりあえず帰ってください。いやでも帰ってもしょうがないからちゃんと話そうよ。まあいろいろ分かったんでとりあえず帰ってください。だってもうこれ以上話したって無駄でしょ、だから帰ってください。違うんだけどな。私になんか浮気ドッキリみたいな感じで仕掛けてきたんでしょ今日。浮気ドッキリっていう感じで私を怒らせようとしたけども、実はもう私はなんとなく気づいてまして、っていうのもあの唇私のですよね。なんで私の唇、いや甘いっすよ爪が。珍しく、いつもさなんかドッキリばっか仕掛けてるじゃん。うん、だから申し訳ないなと思って。プリン買ってきたの大好きな。話いきなり飛んだな、おい、テンパってんな。いいんですか、これをちょっと一緒に食べようかなと思って。あ、それはなんかすいません、ありがとう。プリン買ってきたんだ。いやもう落ち込まなくていいよ別に。あのあれでしょ、私のどんぐらい愛情があるのかみたいな感じで測ろうとしてやったんでしょ。まあなんかこういうことに対して嫉妬してくれるのかなみたいな、ちょっと可愛いかよ。まあでももう私はカバンの中にあるところからもう気づいてて、あこれ私リアクションしたら多分アダルのシナリオに乗っちゃうんだろうなと思って、あえて乗らずに私が逆にあなたにドッキリを仕掛けました。ノーリアクションっていうドッキリです。で最後にカメラ外で怒る。あ、逆ドッキリか。そういうことです。遅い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 、そういうことです。よかった、本当に怒ってることだった。いや、怒んないですよ。いや、結構久々に言われた。ごめん、ごめんね。やりすぎ、やりすぎだなと思った。そんなことないですよ。でも、ちょっと面白かったです。じゃあプリン食べよう。ほーい絶対、うざいよな、私のしゃべり。煽りしゃぼり、しゃべり。煽りしゃぼり、うん。まだ撮ってんの。やめてくれよ、マジで焦ってたよ。でも本当にこれ泣きそうになってる。え、そんなことない。ひどいな、私にいつもドッキリ仕掛けてんのに逆に仕掛けられたら泣きそうになる顔見せやがって。顔が落ち込んでる。いや落ち込まない、だっていや分かってる分かってる、渡が浮気質とか全く思ってないので。あ本当、だからならいいな、ならいい、うん、ならいい、ならいい。私の口紅っていうのはもうそこ分かったんで、え、なんで私の口紅をドッキリ使ったの？なんか100均に買ってくればよかったじゃん。だってすぐ気づいたよ。いや、あれもうずっと使ってないやつだったじゃん。あ、そうだね。うん、もうずっとほんと使ってないやつだから、ね。一回使って、なんか色が合わなくて使ってないんだよ。もう。食べます？じゃあ。飲みましょう。開けさせていただきます。はい。はい、お願いします。え、でも初めてじゃない、渡るのドッキリが失敗すんの。ね、失敗だもんね。まあまあ。失敗だね。ああ、いやちょっとなんか悔しくなってきたわ。あ、すごい美味しそう、めっちゃ美味しそう。え、はい、これとろけるプリンだって。はい、え、いいの？いただいて食べてください。ごめん、なんか一つ言わして、うん、LINE の一番最初さ、遠くでさ、うん、振られたって言ったじゃん、うん、あ、これもしかして現実になるんじゃないかと思って。あれがね、本当に予知 LINE だったらね、怖いね。いや怖いよ、現実になるかと思ったもん本当に。はい、来た。はい、いただきます。いただきます。体に染みそうだこの甘さ。あ、めっちゃとろける。うん、うわ濃厚。濃厚だな。うん、どうよどうよ。美味しい。ほろ苦く感じる、余計ほろ苦い。キャラメルだけに本当ほろ苦い。常識払い